首長カイツブリは、長高カイツブリ、木カイツブリ科に属する一種。本種は北アメリカ最大のカイツブリであり、56から74センチメートルの全長である。長く細い白鳥のような首にある黒白と赤い目をしている。首長カイツブリは、同じ特徴、振る舞い、習性を持つクラークカイツブリ一マファースクラーク糸、紛らわしい。本種は、目の周りが黒く、 まっすぐで緑っぽい黄色のくちばしを持っている。一方でクラークカイツブリは目は白く縁取られ、先端が上を向いた輝く黄色いくちばしを持っている。首長カイツブリの幼鳥は灰色であり、クラークカイツブリの幼鳥は白である。繁殖地周年生息地越冬地首長カイツブリの多くは内陸の故障に巣を作る。北アメリカ西部では海岸の沼地に巣を作ることもある。 首長貝つぶりは、激しい求愛行動を行う。庭の鳥が立ち上がり、水の表面をパタパタと打つ。北アメリカの北部では冬になると海岸部の外洋へ渡りを行う。北アメリカの南西部やメキシコでは定住しているかもしれない。本種は水に潜りこい、日清、南体動物、カニや山椒を捕食する。更新予期の北米大陸南西部には、 古代の亜種である一マファースオキデンタリスラコシーが存在したとされている。クラークカイツブリが1990年代までは首長カイツブリと同一種とされてきたことから出土した化石がクラークカイツブリではなく首長カイツブリと同定されるのか明確でない。現在の生物地理学から判断する限りはその割当ては正しいのであるが、 首長貝つぶり及びクラーク貝つぶりが果たして今と同じ地域に分布していたのか、はっきりとは分かっていない。ありがとうございます。